皆さん、こんにちは。カメラマンの笠子と申します。イギリス・ロンドンで行列ができる美味しいラーメン店ということで、金田屋さんを紹介したいと思います。どうしてもね、海外に行くと、特にイギリス・ロンドン美味しいものがないと言われる場所ですけれども、やっぱラーメンが食べたいって思うと思うんですよね。いや、どうしてもラーメン食いてみたいな時にですね、ここ行きましたけど、すごく、もちろんその、日本と比べて、で、美味しいかっていうことではなくて、外国に行って食べるラーメンとしては美味しいということで、考えていただきたいなと思います。で、この金田屋さんですけれども、ロンドンに3店舗あります。エンジェル、ピカデリー、それからコベントガーデンということで、私はコベントガーデン店に行ったという感じですね。こんな感じでですね、ちょっとわかりにくいかもしれませんけれども、行列ができております。すごいですよね。いや、外国で行列してまで並ぶ店ってあんま見ないんですけど、ちなみに向かいには一風堂があるという、場所なんですけれども、値段ですけれども、豚骨ラーメンがですね、12.2ポンドということで、約2000円ですね。で、これ、日本の方が2000円もすんの?みたいに、思うかもしれませんけれども、イギリス、どこ行っても普通に10ポンド以上します。別に、ラーメンじゃなくても、パスタ食べようが何しようが、もう大概10ポンド、10ポンドで済めばいい方で、だから12ポンドなんて割といい方で、普通に一品頼むだけで15ポンドとか18ポンドとかしますから、12ポンドって別にそれほど別にイギリス・ロンドンでは全然ぼったくりではなくて、むしろ良心的な値段かと思います。とはいえ、ね、日本円に換算すると2000円なので、わざわざロンドンでこの2000円も出して豚骨ラーメン食べなくてもいいんじゃないかって思うかもしれませんけれども、ロンドンではまずいパスタを食べても2000円ぐらい取られますから、どうしてもラーメン食べたかったら別に12ポンドはしょうがない値段なのかなという感じですね。他にもですね、餃子とかですね、ライスとかおにぎりとか、いろいろあるんですけれども、私はその、豚骨 X というですね、一番おすすめっぽいやつを頼みまして、で、ありがたいことにですね、水が出てきました。通常ね、当然普通のレストランに行ったら水出てこないので、水頼んでまた5ポンドとか4ポンドみたいな話になりますけれども、5ポンドもしないか、水はね、2、3ポンドするかもしれませんけれども、水は出てきました。その辺は日本スタイルなのかなという感じですね。で、このラーメン、写真見るとあんまり美味しそうに見えませんけれども、本当にね、普通に食べれるラーメンでした。本当に日本で500円ぐらいで食べれる豚骨ラーメンで全然おかしくない感じですね。ちょっと左上にあるチャーシューがちょっと変な感じでありましたけど、麺もスープもですね、極めてオーソドックスなので、何の違和感もなく食べれましたという感じですね。あと、ちょっとさすがに、あのラーメンだけで払えるかなと思って、やっぱりおにぎりも頼みましたということで、おにぎりすごい美味しかったですということで、イギリス・ロンドン、行列ができる美味しいラーメン店、金田屋ということで、どうしてもロンドンでラーメン食べたくなったら、金田屋さんに行かれるといいんじゃないかなと思います。